私は専業主婦をしている32歳。私一人、夫一人、子供二人の4人家族。子供は2人とも男の子です。皆さんは過去に戻れるとしたら今のパートナーとまた一緒になりたいですか？私はもちろんなりたいです。子供たちに会えなくなるのも嫌ですしね。ただ過去に戻れたらちゃんと貯金してから夫と出会い直したいですね。夫との結婚が決まった時、私全然貯金がなくて、それを夫に打ち明けたらなんて言ったと思います？かわいいって言ったんです。どういうことなのでしょうか。そんな感じだったので、婚姻にかかった費用は全て夫が負担してくれました。かたじけない。私が申し訳なさそうにしていたら、こういう時のために貯金してたからと笑って言ってくれました。かっけー。Love.